はい、皆さんこんにちは。日本将棋連盟棋士七段の村中修司です。今回はですね、将棋ウォーズで実況対局の方をやっていきますので、ぜひ最後までごゆっくりお楽しみください。はい、ではね、早速対局の方を始めていきたいと思います。今回もね、10分切れ負けでやっていきます。音声をですね、すいません、女流三段に設定してあります。あなたが先手です。はい、私は先手5段の方ですね。対局開始。はい、ちょっとね、振り飛車の将棋が続いてるんで、居飛車にしてみようと思います。2六歩。まあ、ただ3四歩だったので、もしかしたら相手の方が振り飛車でしたね。はい。これまた角交換型振り飛車に進むかもしれません。まあ、この辺でね、8八角成と交換してくればという感じでしたけど、交換から保留されてますね。どうしますかね。今2五歩とついてますか。この瞬間に変えてきそうな、3三角でしたね。これはね、面白いです。これで角を交換したら交換する手もある人、交換して、交換しますと言いますか、これ交換して、自分の方からね、交換するんじゃなくて、相手に交換させて順に桂馬を飛ぶことで、なんていうんですかね、手損を避けるような、ニュアンス、意味がありますね。はい、どうしますかね、これ。4六歩でついてますが、これいろいろな手があるところです、ここは。はい。で、飛車を回ってきました。金を上がって。舟囲い。私はね、ゆっくり指そうという感じですけど、相手の方はね、この美濃囲いにするのか、端っこついたんでね、美濃囲いに、されそうな感じがしますね。長考されてますね。これちょっと長考というかね、9二香と上がれば穴熊ですね。あと一応2五桂とね、この歩を取って同飛車に2四歩とね、反発してくるような手も考えられます。そうですね、4四歩でしたか。これで銀を上がって、私のはね、腰掛け銀に構えてみました。で、相手の方も4三銀と上がってね、駒組みが続いていますが、王様を深く取ってますかね、寄ってね。ここは6八銀とかね、上がって、浅く囲う指し方もね、あるんですけどね。美濃囲いの方が、こうするとね、振り飛車に対して硬さ負けをしないというメリットがあります。左美濃。そうですね、5四銀と出て、これで一応4五歩というのがね、相手の方からの狙いで、それに対するね、対策を考えておかないといけないところですね。4一飛車と回って、例えば4五歩ついてくるようなね、感じの手がね、一応あるんですよね。で、8四歩ですね。ちょっとこれは駒組みに移ろうかっていう感じの手ですね。どうしますかね。難しいです。いろいろあるところで。8六歩とついて、8七銀から7八金とね、私の方も銀冠に組む手もありますね。じゃあ6五歩とこの辺取ってみますかね。ここはね、ちょっとね、突っ張った手ですね。はい。銀上がってきました。じゃあ桂馬を飛んで、私の方はね、6筋の位を取って、こう6六にね、角を打つ形をね、作ろうというイメージではあります。で、相手の方は7四歩なので、どこかでね、7三角のような手をやってくる可能性がありますね。はい。いやー、これはね、難しいんですよね。8七銀と上がると、もしかしたら7三角のように動いてるかもしれない。ちょっと誘ってみますか、銀上がってね。これね、この瞬間、ちょっと私の方が、駒組みがバラバラなので、でも動いてこなかったですね。これですと、銀を上がって、お互いにね、銀冠で、私の方としてはこの6五歩とね、位を張っているところが主張の一つになります。状況に見て、これ6六に角を打つ形が、こちら側のね、右側の方の、例えば4四歩を狙ったり、銀冠のね、頭の8四の地点を狙うというね、なんていうんですかね、こう、両方に睨むね、交点の角打ちになるんですね。ただ、あまり早く打ってしまうと、角をね、打ってしまったことで、相手の方がね、相手が角打ちにね、なんていうんですかね、心配しなくて済んでしまうという、安心してしまう部分もあるので、打つタイミングをね、見計らっているという感じですね。1六ってのは手待ちの意味も込めたような手で、1四歩と受けられて、そろそろね、駒組みが、飽和状態というかね、頂点に達してくるので、そこら辺でどうしてくれるかですね。そうですね。いや、難しいですね。ここら辺から難しくなります。どうしましょうか。もうちょっと手待ちをする手もありますし、この銀がね、睨み合っていて、6七銀と引いてしまうと6五桂とね、この位を、銀形でうまく支えているような状態で、この辺の駒がね、動きにくいっていうのが、ちょっと打開するときにね、どうやっていこうかっていう悩ましいところですね。いやいや、難しいですね。角を打っちゃう手もあるんです。角を打つと4三金と上がられて、その後ね、打った後、角がね、思うように働くか、狭いところとも言えるのでね。
いやいや難しいですね。金ちょっと寄って私の方もちょっと手待ちしてます。これはね2九飛車と引くような狙いですね。すぐに2九飛車と引くと3八角と打たれるような形があるので、そうですね、銀相手が銀下がってきましたね。これで私はもう飛車下がって、この形を作った時に金を寄ってないとね3八角と打たれる隙があったということです。で相手の方が銀を引いてくっついてきました。これはね銀を引くと5五歩と突こうということですかね。いや難しいですね。非常になんていうんですかね、まあ模様の張り合いというか、6九飛車と回る手あるかな。6九飛車だと6一飛車ですかね。ちょっとねまあこういうふうに、駒がねぶつかる場所が難しいんでね、その辺ですよね。いやいやちょっとでもねバランスが崩れるとまあ局面にね差がつくかともあるんで、まあ角を打って打開すると思うんですけどね、ちょっと狭いんでねこちらも怖いんですよね。ちょっとここは悩ましいですね。ちょっと考えますね。銀がね下がったことで6七銀で引くこともできる。そうすると5五歩とついてくるかもしれないなってとこですね。それでこう中央のところをねまあ逆に5四銀と出られると制圧されるという感じです。6九飛車と回る手あるんですけど、2四歩同歩としたら2五歩と打って、ただ飛車を下がってどうだろうな。6四歩同歩同飛車、ちょっと無理かもしれないですね。飛車を回ると飛車回ってくるかな。4五歩とつく同歩同桂、同桂同銀、まあここ行くとありますね。ちょっと行ってみますか。ここここはねちょっと難しいところでした。思わず長考になりました。これはね6四五歩でついに戦いを起こそう。まあ先手番がこちらがね望めばね千日手みたいな将棋に、千日手でありやすかったかなと思うんですけど、ちょっとこれは打開に行きました。まあ私先手番なんでねちょっと千日手では少しやはり不満と見て、これで桂はね角、桂と歩が持ち駒に乗ったんでね、少し戦いやすくというかね打開しやすくなったということです。で金を寄ってきましたか。そうですね、打開してきますか。積極的にね角を打って、これね6六に角打つ手が狙いてたんですけど、今度ねこの歩が消えたのでこちら角を打って王様を睨んでね、王様の小瓶を狙っていこうということです。こちらに角を打つ形もあるんですけど、3七に角を打つと、より直接的にこの王様を睨んでいると。そうですね、王様引きました。でこの金銀がなんていうんですかね、ちょっと離れているよっていうのが、私の方としては、狙いのところですね。どうしますかね。6六桂と打つ手もあるし、6四歩同歩同角という手もあります。切ってますか。でもねこれねなんか角で睨んで王様引かして気分良さそうですけど、相手の方は角を手持ちにしているので、あんまりね楽観っていうかね調子に乗って攻めていくと裏を取られたりしますね。4二角は面白い手ですね。これは角が5三になられたくないので消そうということでしょうか。同角成同金と進んでどうするかですね。7五歩同歩7四歩、これで同角成と取ると同金で手順に王様の側にね金を寄せていこうということでね、角を引いとく手もありますね。引いた方が筋がいいかな。難しいとこですね。引くと6四歩と打つということで、引いてみますか。どちらに引くか、737引いてみますか。難しいです。同角成もあったと思います。同角成同金とねこの3二の金が、王様側に寄ってくるのが私の方としては不満と見て、交換を避けました。ただこう角がそうですね睨んでんで歩を打って補強してきました。これはあくまで、攻めていく感じなら7五歩同歩7四歩と打って同銀に桂馬を打つような感じ。それでいってみますかね。7五歩同歩7四歩同銀6六桂、ちょっといってみますかね。これはね結構勝負手ですね。私の方も、銀冠で一応桂の頭を持ってるとはいえ弱いところではあるので、ただでは済まないような感じになってきましたね。どこかでこの飛車を6九飛車とか、転戦するようなイメージでさせればねいいと思うんですけれども、銀冠お互い似た形で、金銀ねちょっとこの金銀が遊んでるよって、こちらの5六の返金の方がね若干こちらのね、攻めに役立ってる。あとは4八の金の方が少しね、若干気持ちですけどね玉に近いっていうのが、私の方としてはねメリットというかね主張になりますね。この4三銀3二金っていう形が、一手でね玉側に使うのは非常に難しいですよね。例えばこの仮の話3二の金が5二にいたりするとね、非常にこの玉の周りが手厚いので、こういう7五歩ってのはちょっと無理筋になることが多いんですけどね。金の位置が離れているので、私の方がね一方的に歩を2枚持っているんでね、こういう系統を攻める手があるということですね。でこれはちょっとクリンチのような、手になりますね。角の利きが強力なので、桂馬を打って、止めに行ったという感じです。これはでもなるほどという手ですね。さあどうしましょうか。桂馬を打って
まあ、取って桂馬を打つか、単に桂馬を打つか、どちらもありそうな感じですね。取って桂馬を打つと銀上がってくるんですかね。で歩を打って桂馬が飛んで、いやいや難しいですね。私の方も呼び込みすぎると王様が薄いのでね、取って歩を打つ手もありますね。そうすると銀を下がるのかな。同銀だと歩を打って歩を打って、まあ取って歩もありますね。それでじっくり進めていくような手もあります。ちょっとぬるいかもしれないですけどね、難しいところですね。まあ取って歩打ちますか。桂馬打つ手もありますね。桂馬打つとより踏み込みがいい手で、7五銀7四歩、6五桂と飛ぶような感じです。7五歩とちょっと位を取っていますかね。これだと銀を下がるんじゃないかな、多分。同銀ですとね、7四歩か7六歩で、まあ、7六歩、6六銀、6七歩と打てば、まあ、銀が部分的に死んでいるような形ですね。まあ、同銀もあるかもしれません。やっぱりこの位がね、押し込まれて辛いと見れば同銀で、そちらに引きましたか。まあ、こちら引く手もあるところですね。さてですよ、ここからですね、どうしましょうかね。ちょっと、あれですかね。いや、でも桂馬打って同桂ない同銀。銀を繰り返ってね、指すというイメージちょっとやってみたんですけど、まあちょっとそれでやってみますか。ちょっとあれかな。桂馬を6六に桂馬を打つと思いますね。6六桂と打って歩をつく手を狙う。桂馬を歩をついて同桂、同桂、同銀。こちらの方がいいかな。で、角を飛び出てくるような感じで。まあ難しいですね。そうですね。いや、すみません、悩んでしまいますね、結構。まあ、桂馬を打ってます。ちょっとね、これ面白い手なんで、ちょっとやってみましょう。これね、面白い手で桂馬を合わせてですね、これ6六桂とか6五歩とかね、直接攻める手なんですけど、桂馬を合わせて、同桂成に同銀で、銀をね、7六のこの、なんていうんですか、空いたスペースに銀をこう移動させていこうっていう考え方です。まあ、一気に潰すというよりは、まあ、少しずつ、こう、陣形に厚みを作って、負けにくい形でいこうってことですね。これで同銀で取って、まあ、この角がもう一回通りましたよね。で、この銀を7六、ここですね。この地点に持っていくと、今度5五桂と止めてきてもね、5六で止めてつけると。そうなんですね。この歩がね、ちょっと嫌だったんで、それでちょっと私もね、ためらったんですけど、まあ、どうかと思って、これ手筋なんですよ。相手方強い方ですよね。これで銀が出て、まあ、飛車回りですか。もう飛車回りもありますよね。これで飛車回って、そうですね。これの駒がね、の通り道を作ったわけですね。いや、難しい勝負だと思います。ただ私は次5五桂という手が狙いであります。今ね、2八に引いたのは、4五桂とね、打ってきた時に、こう、飛車と桂で、こう、今3七に引いてると、4五桂と打った時に5七と3七角取りをね、狙われると思ったので、立ち上がりました。で、5五歩ですか。それで、まあ、銀上がってますかね。この形をね、私は作りたかったんですよね。で、銀ですか。これはね、桂馬打って、銀上がって、取って桂馬打ちたいですね。これはね、それをねちょっと狙ったんですよ。ここに桂馬を打つと7四の歩と、銀取りでね、桂馬を飛んできましたね。これ同桂ですと同銀ってことでしょう。これ銀取りますね。これね、銀が5六から7六に移動したことで、私のね、形がね手厚くなったのをお分かりいただけますかね。それがね私の方としては狙いなんですね。でまたこれをこうついて、受けてきましたね。やはりちょっとね、薄いということで頑張って抵抗してきました。どうしますかね。どんどん攻めていく手もあるし、6五歩と打ってじっくり押していくような手もありますね。2分30秒。残りがね時間があれなのでどうするか。まあ、7三桂と打ち込んじゃう手もありますし、今相手がねこう丁寧に下に受けてきたんで、まあ、こういう時にね慌てて攻めないっていう考え方もあるんですよね。まあ、打ってみますか。これはねじっくり攻めていこうってことですね。7三桂と打ち込んで同桂同歩成同金7四歩とかね、すみません、ちょっと早口でしたね。7三桂同桂同歩成同金に7四歩とってどんどん攻める手もあるんですが、まあ、相手の方がね6一桂っていうのがすごくなんていうんですかね、丁寧に受けてきたんで、まあ、私の方としてはねこうがっちりね、ゆっくりかつこうね着実に前に進んでいこうってことですね。厚みで押していって、まあ、この6一の桂にまあ相手をしないというかね、最後に今7三に駒を打っていく感じで攻めていこうってことですね。はい。まあね、4八の金と2九の飛車が、働きが弱いので、まあ、そんなに楽観はできないですね。好調ですけどね、駒がこう4枚くっついててね、形勢は優勢、正直言って優勢かなとは思うんですけれども、常にね、こう自分のペースで指せてるなと思っても、まあ、自分の陣形のね、なんていうんですか、隙とか、まあ、マイナス面をね、考えてさせた方がいいですね。これは7五が勝負手ですね。飛車が逃げてるようではということで、飛車を見捨ててね、攻めてきました。で6二桂ですか。なるほど。いや容易ならざるね、なるほどという手です。
これはどうしますかね。銀を引きますか。まあ飛車を失ったんですけれども、私の方のね、銀冠の厚みをね、相手の方は削ったということですね。で、私はね、この6-4の銀がね、少し邪魔、私にとっては目障りというかね、邪魔な駒なんですよ。この銀がいなくなると、この2八の角が、5五に角が出る形になりますので、5五角という形になるとね、非常になんていうんですかね、安心するというか、銀を引っ掛けてました。いや、でも闇にね、いや、嫌なところをついてきますね、相手の方もね。これはこちらを取りますか。いや、嫌ですよ。やっぱりね、こう裏を取って攻められてるのはね。どうしましょうか。ここでね、金をかわせてまして、7五銀と進め6五銀と打ってますかね。5銀打ちとね。手厚くという感じですね。やはり網をね、網が破られてしまうとね、駒得今ね、かなり駒得、飛車系交換ぐらい駒得してるんですけど、駒得していても、網を破られてしまうと、なんていうんですかね、その駒得がいけなくなってしまうので、丁寧な指し回しが必要ですね。ましてやこの将棋はね、私がかなり、なんていうんですか、途中からじっくり進めてるので、そのじっくり進めてたところが急にね、なんていうんですかね、一気な攻めみたいな感じに、切り替えるところによってはね、なんていうんですかね、失敗してね、負けになってしまうことがあります。1分30秒。いやー、銀打ちいい手ですね。でもね、なるほど。鋭いですね、この手は。こちらを取ると、取って金を打とうってことですかね。なるほど。いや、相手の方もね、強いですね。この銀打ちは、なるほどというやつです。取ったら同角と打ってね。で、金を立つと、どうでしょうか。銀を打ち込んできて、なんてなってしまいましたね。なるほどね。いや、なるほどですね。取って金かわせ銀打ち込んできてバラバラにして。1分。いやー、なるほど。この手はなかなかの手ですね。うめえとなっちゃいました。取って角を飛び出す。こちらを取りますか。いや、7五銀はね、すごいですね。最善の手だと思います。一番嫌な手ですね。これ角を取ると7七銀成同玉で6六に金を打って攻めよう。それもね、残してそうでしたけど、こちらですか。これは銀を打つと切って桂を取ってことかな。角を飛び出るとどうなるんだろう。角を飛び出るのは爽やかですかね。このね、角を飛び出たかったんですよね、ずっと私の方はね。これでね、9一角成となると、一気に王様が、なんていうんですかね、危なかった。次に6三桂でいきなり詰む手もあるかもしれないですね。私の手番が来れば。で、かつ、6六、ここにね、駒を打たれる手を、角でね、同角で取れるようにしましたから、ちょっとね、王様も広いですし、正確に逃げることさえ、この後何かね、相手の方すごい強い方なので、猛追するような手が来るかもしれませんが、それに対して正確に逃げれれば、勝てそうな。ただ残り39秒ですね。ちょっと時間があれなので、ちょっとそれだけ気をつけますね。6六銀と打って同角同玉5四桂打ちみたいな、ちょっとね駒が足らないですけど、そういう感じで攻めてくる可能性はありますね。それで王様引いて金打って桂銀取って、どちらでしたね、やはりね。これは角がやっぱり習えちゃひどいので、5四桂打ちでしょうか。そちらから角ですか。なるほど。これはそうですね、受ける手もある。受けると桂を取ることですか。やばい、時間がないですね。で引いて、この4八の金がいるんでね、局面的には大丈夫ということです。さあどう攻めますか。攻め方ですね。センスが問われますね。ちょっと待ってくださいね。20秒。時間がないな。桂持っちゃいますか。これね、王様が安全なのでどんどん攻めていきたいところです。これは8一飛車からのね詰めろです。慌てるとね、また操作ミスが怖いので、それだけ気をつけますね。そうですね、どうしますかね。で叩きますか。叩きの歩。こうね、金に対してこう上から歩を打ってね、金を上ずらせるのが寄せの急所です。10秒。で飛車を成って金がないのでね、相手は弾くのが難しいような状況です。ちょっとね時間がないですねいつもね時間に追われちゃいますね、喋りながらやってるとね。これ5五角ないとかやって、でも手がね別に攻めではないので、時間がないな。4秒やばいですね。時間切れ負けかもしれないですね。これはちょっと喋りすぎてギリギリです。
まあ、大手ラッシュをされるとね、時間が対応しないといけない時間が切れちゃうかもしれないですね。まあ局面的には勝ちですけど、残り4秒なんで。時間切れですね。すいません、時間切れ負けしちゃいました。ありがとうございました。はい、皆さんいかがだったでしょうか。まあ、対局の方はね、角交換型振り飛車でね、五段の方だったんで非常に強くてですね、まあ、中盤から終盤にかけてね、私の速いペースで進みまして、まあ、いよいよね、着地かというところで、申し訳ありません。ちょっとね、時間切れになってしまいましてね、最後の最後まで行ったので、皆さんにはね、楽しんでいただけたかなと思っております。時間切れのね、後のところの局面の解説や、序盤のね、詳しい解説の方は、解説編の方でやりたいと思いますので、ぜひぜひそちらの方もご覧いただければなと思っております。この動画が良かったなという方は、グッドボタンを、チャンネル登録の方もぜひぜひよろしくお願いいたします。それではまた、さようなら。